よし、まだまだ練習が必要。ありがとうございます。あったか。いいですねこれ。これも気持ちいいと思う。気持ちいいですねこれ。絶対。うわいいな。もうゆうたけスタッフに介入してもらった最後はい暖房でもされます。うわあったか本当。いいな。
バランスでいける。はい、こんな感じです。はい。はい。そのなんかシュッシュってやるやつはやっぱ危ないですか？危なくないですよ。やってみます。やってみたい人。あ、そうそう上からやってんですか？そうそうそう。真下に落としてあげるイメージの方がしやすい。ついたよ。簡単です。やってみませんか？面白い。おお。で、こういう状態からすごい。大きくしていってあげる。これすごい。行ってみます。入れてみる。真ん中。これ今100均でも売りやんやろ、このレインボーのやつ。あ、そうなんですか。すごっ。誰かがインスタ上げたと100均であった。ふいご持ってきとる。うん、あります。あ、いただきます。まあキャンプブームっていうか、まあランタン人が。